僕らバランスボーラーバランスボールジャパンをちょっとやってまして、いくつかその技を、紹介だけしたいと思います。ダンスでいうとムーブって呼ばれるものです。まず僕サジっていうんですけど、跳ね返り2009っていう最後までしゃべるサジカ2009リアル心配なもう一回やると思います。すごくねアナログ時計です。いや、右回り。いや、最近の洗濯機。まとめてから。おお。見た？ドラム式のギネスに挑戦。さらばベジータ。
門前払い。長渕蹴り。門前払いって本当は戻るんですよ。どなたかのチャックの頭がチャックの頭のデザインのピアスです。お預かりしてます。長渕蹴りを。門前払いが本当側宙をして扇子を開けるのと閉めるのみたいな、そういうことになる。あと2つだけです。すいません。タオパイパイ。今のは大きい。今のは一応別名エアウォークって僕ら呼んでたやつが今たまたま出たんで。最後に一応バランスボーラー界の中でサブロクと呼ばれている技です。バランスボーラー界